はい、皆さんおはこんばんにちは。カチャカチャ言うんじゃねえ、これやろ。というわけでですね、今日はこちら、ヒューマンフラットホール。ヒューマンフォールフラットかな。申し訳ねえ、間違えちゃった。こいつをね、やっていこうと思うんです。よろしくお願いします。なんかちょっと待ってね。なんか声が入ってない。ちょっと待って、一回接続し直すぞ。どうかな。ジェイソン、チャンネルさん、来た。カチャカチャ。カチャ、これあれだよ。あれしてたんですよ。はい、というわけでね、今日はこちらのヒューマンフォールフラットやっていきますよ。1500円くらいでした。ロトさんこんばんは。そうです。1500円でございます、こちら。よいしょ。じゃあね、今日はこちらのね、ヒューマンフォールフラット、この私がやりますよ。ちょっと待ってね。一応ね、これ参加もできるんで。はい。インターネット通信。これでいいのかな。幽霊さんこんばんは。どれだろうこれ。パブリックをホストにするなのかな。なんだろうね、これ。タイソンさんこんばんは。間違えた。どれだろうちょっとここら辺わかんないんですけど、パブリックをホストにするでいいんかな。すごい、さすがユッキーさん。こんばんは。ドーンってさあ、今回はですね、こちら、ヒューマンフラットホール、全くもってね、下手くそなのがわかると思うんですけど、なんだこれ。さあ皆さん見てください、私。これですよ。ワンパンマンの格好しておりますよ。簡単に言うとですね、この子を操って、これ何ストライク取れってこと？これやって、これストライクいくんじゃない？ストライクですよ、これは。なんか来たよ、みんな。ちょっと待って、このクソペンギン、何やってんだ、これ。やめなさいじゃあ、早えよ。落とすな、痛え。ちょっと待って。やめなさい、ちょっとこれをね、死んでる。あれどこ行った今、ボール。バカこの野郎離しなさい。この私に何をするんですかこの野郎。こいつはね、こうして、危ねえ危ねえ。とりあえず落としときましょう、あれは。落ちてきた。これ何？どうすんの？危ないよ。よいしょ。これ何？どうすればいいのこれ。かけてくんじゃねえ、この野郎。やめなさい。これボール置けばいいのかな？ピン。バカだからやめろ、この野郎。これ、ボーリングのリセット。何こいつ、本当にもうよ、この野郎、デスボール食らわせますよ。いきますよ。デスボール。やばい。はい。これでいいの関係ないのこれ。どこ行けばいいんだろう。なんか倒れてるよ。どこ行けばいいんだろうねこれ。すごく難しいんですよねこれ、私にとっては。どうやってやるんだっけ。ちょっとこれ教えてくださいよ。ちょっと何簡単なの？どうすればいいのこの後。これどこ行けばいいの？痛い。やめなさい。離しなさい。
ちょっと話しなさい。やめろ。おっと、91さん、何するゲームなの？ちょっとやめなさい。これはですね、簡単に言うとなんかパズルゲームみたいな。落ちろ、この野郎。幽霊さん、よし、わらわら。逃げよう。しょうがない、助けて。あ落ち幽霊た。さん、面白いから自分で見つけて、わらわら。そうなのこれ、銅像が怪しいですね。わかったよ。ここですね。よいしょ。これ難しいな。どうやって登るんだよ、これ。上に、よいしょ。体がふやふや。よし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 、いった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 。何これ。ちょっとやめなさい、あんた。あんた邪魔するんじゃないよ。ちょっと。この野郎。バカか、この野郎。よいしょ。腕が大変なことになってる。初めの方は一つ一つのステージが短いけどだんだん長くなってくるから。そうなの？ ?OK。任せて。花様さん、ダメボさんこんばんはしょう。花さんこんばんは。これどうすんのよ、ちょっと。タイソンさん。デスボールを。から邪魔すんじゃねえ、このペンギン野郎。やめなさい。あーい、ちょっと。おいじゃいてちょっと。あんた何やってんだよ、この野郎。腕が、曲がっちゃったじゃない、この野郎。チャンネルさん、これ進まんよ。これ進まないの？バカ野郎、これ。ああいや、落ちて。気持ち悪い動きしてんじゃねえよ、この野郎。花様さん、面白いゲームしてますでしょ？そうなんですよ、これ。ヒューマンフォールフラットというゲームですね。何をすればいいのかよくわかんない。パズルゲームなんですけどね。これそろそろ次行きませんか、タイソンさん。話しなさいそしてこれの上に乗って、あれやっぱこれなんかストライクと上から落ちてきてんだよね。ジェイソン、チャンネルさん、行けば？どこに行くの？ほら、これでいいんじゃない？ほらバカ話しなさいこの野郎話しなさい幽霊さん、ここは集合所みたいなとこですね。あ、なるほど。おいしょ。あ、助けてあげますよ。はい。あれ、いねえしなんか回線切れてるし。オプション開いたらダメジジイホストだしなんかあるだろ。始める。こんばんは。あ、ヒゲくんこんばんは。いて。ラーゼルゼルさん、何これ？はい、こちら、白米さん、こちら、ヒューマンフォールフラットというゲームでございます。はい、説明が出ますよ。回線切れたしね。ラーゼルゼルさん、いくら？これ1500円。クソゲー言わないの。楽しいよ、結構。ほうほう。幽霊さん、いや神ゲー、わらわら。こらやめなさいこの野郎奪うんじゃないよ、この野郎。いや、神ゲーわらか。よいしょ。ちょっとタイソンさんがね、クソペンギンがね、追っかけてくるんで、ちょっと逃げましょう。何できるの？こちらね、こうやって、パズルですね。謎を解いていくゲームでございます。はい。はい、開けます。で、次々とね、こう進んでいくんでございますよ。あまとくんこんばんは。さあ、こうやって、バカだからやめ、バカちょっとやめなさい押させなさい、ボタンちょっと押させなさい。いや、押すんか、あんたが。邪魔すんじゃない、この野郎。その黄色いのもいらんよ。あ、これいらないのリモコン。この野郎。ちょっと。行くわよ。タイソンさん行くわよ。痛い。引っ張るな、この野郎。やめなさい。やめなさい。何やってるんですか？行くわよ。楽しかったよ。
というような感じでね、こうやってね、一つ一つクリアしていくことで、次のステージへといける。あ、なるほどね。頑張って。よいしょ。これを取って、痛いよ。何すんだよこの野郎。やめなさい。これ持ってかないといけないんでしょこれやめなさいあんた。あ、痛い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 。あ、痛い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 。あ、痛いよあ、痛いよ。なるほどね。ほっ。何やってんですかあんた。やめなさい。話しなさい。あ、わかりやすいですか。ありがてえ。あれ引っ張ってね。これ引っ張って。これ8人までできるのかな。何人でできるんだろう。ね、8人でできるよね。オッケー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 。これでこいつを引っ張って。はい、こんな感じです。さすがタイソンさん、やりますね。リアラさん、こんばんは。協力プレイが必要ですよ、これは。まあ、この特選隊。あれそうなの？記者登るの？記者登ればいいのこれ。よっ。よっ。ちょっと待って。どうやって登んだよこの野郎。登り方かわいいでしょ。ほっ。この私に不可能という言葉はない。分かってきましたよ。あいしょ。ちょっと待って。オッケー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 。登れてねえバカ。いっぱいいっぱいじゃねえこれやろ。話しなさい。話しなさい。ちょっとどこ行ってんのこの人本当にもう。こいつ。よいしょ。こんな感じでね、人を突き落としたり、こういうことをしたらダメですよ。あ、ごめんなさい、ごめんなさい。ほんとごめんなさい。ほんとごめんなさい。これはね、やっちゃいけないことを説明しただけなんですよ。やめなさい、やめなさい。私の腕が。ちょっとやめなさい。これでいけるか？頭を持つんじゃないよ、この私の。やめなさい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 。あ、落ちる。よいしょ。上向いて。バカ。来んじゃねえよ、この野郎。あ、で、これでね。ちょっとずらして。これでいいの？あ、開いてないよ、体操さん。これ。はい、こんな感じですね。これで扉が開きますね。バカ！頭握んじゃない、この野郎。この野郎。痛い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 。おいよ。危ない危ない危ない。この野郎。やめなさい、あんた。痛い。ちょっと、やめなさいよ、ちょっと。ワンパンマンでもね、さすがにダメージ食らいますよ。あ、これね、タイソンさんに、こう。はい。はい、どうぞ。やりすぎたかな？はい。こんな感じでね、連携プレイも必要でございます。上向いて、バカ！押しすぎだよ。そこまでやらなくても大丈夫でしょ。よいしょ。こんな感じでね。戻ってくるんかい。戻ってくるんかい。よいしょ。どうやってあれ、
待って。どうやってこれやってたのタイソンさん。動かないよ。さっきどうやってたのこれ。教えてよ。ちょっと教えなさいよ。あ、動いてる。おーい、なるほど。いけましたね、これで。素晴らしい。間違えた。上向いてね。だからやめなさい、これ。やめろ、これろ。この男はほい。あー危ねとりあえずほっときましょう、あれは。さあ、次のステージ来ましたよ。これはどうやってやるんだっけ？すぐ忘れちゃう、年寄りだから。ちょっと待ってね。これは、わかった。これを、こっちにやる。橋渡しをしないといけないんですね。はい。これでタイソンさんが向こうに行けると。素晴らしい。おうまいな。ちょっとこっちに戻して、私も、ジャンプをする。そして、上に登る。オーケー、見ましたか皆さん。これが私の実力ですよ。そして、これを、ちょっと、こうやって、あれ動かないよ。いけるかなこれ、ジャンプで。あの男何やってんだよ。上を見きながら、ジャンプ簡単ですね。私にかかれば、この、何やってんだ、あの男は。何やってんの、この人。ちょっとどきなさいよ、あんた。どきなさいよ、ちょっと。これやってるわ。ちょっとどきなさい、この野郎。どきなさい。このクソペンギン、早くどきなさい。オーケー。じゃあ一緒に行きましょう。ダイブですよ。はい、というわけで次のステージ来ましたよ。やめなさい、バカ。ちょっと、持つんじゃない、この野郎。この野郎。何やってんですか。あれちょっとこれをね、ここに置いて、これをここに置いて、はい。こんな感じですね。扉が開きました。悪いやつにはお仕置きですよ。地面を持つんじゃない、この野郎。ゴリラになってるじゃないか、この野郎。この野郎。離しなさい。地面を離しなさい。はい。よし行こう。行きましょう。さあ、こちらは、これかな。はい、これを下ろして、はい、ここに置きます。はい、次行きましょう。のちせさん、誰とやってんの？こちら、ペンギンはですね、タイペンギンですね。タイペンギンさんと呼びましょうかね。さあ、これを、下ろしてですね。バカおバカ掴むんじゃないよ。それを持って痛い何すんだこの野郎。はいでこれでねこのボタンを押してこれをね持っていけばバカ押しなさいよ上下してんじゃないよ。はいでこれを進ませろこの野郎。よいしょからのこれをここに置きます。はい開きましたよ。あれなんかいる。ちょっと待ってなんかいる知らない人がいるよ絡んでんじゃねえよあんた。知らない人に絡んでんじゃないよ。やめなさい知らない人に絡むの。さあ行きますよ。これどうやるんだっけ。これ乗ってバカやめろやめなさい。危ないだろこの野郎。ヤギの
チセさん、タイソンさんか。これタイソンさんですよ。いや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 、俺を打ちなさいよ。何やってるんですか、あんた。あの人すごいことしてるよ、タイソンさん。壁に張り付いてやろうとしてますね。ユナさん、こんばんは。あ、ゆなさんこんばんは。はい、これを持ってきて、よいしょ。あれこれを持って、ここ行って、逆か。ヤギ、モチセさん、社長からつぶぶ立ち連携練習やるんでお疲れ。花あさん、見てる方が面白い笑い。たわしさん、よいしょとかたわしさんこんばんは。お帰りなさい。じゃーっと何やってるあんた落としたらダメよ、それバカ。よしよしよし、いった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 。素晴らしい。さあ、ここに置くことによって、あそこのと、置けよおこのペンギン野郎。何やってんですか、これ持っていかないとダメでしょ。はい、こんな感じでございます。あれちょっと待ってね。エンチリさん、ここの配信主に帰れと言われたので、帰ります。いやいやいや、言ってない言ってない。たけさんこんばんは。書いてるけどみんな履いてて、笑。ちょっとあんた。よいしょ。よいしょ。見ましたか、これがダメージでございますよ。ちょあ何しやがんの。痛い。体が痛い。骨が折れそうだ。よいしょ。おてんば46さん、超かわいい。あ、おてんばさんこんばんは。さん無視してて、笑。あ、ちょっと待って、落ちる。危ねえ。おっ、危ない。画面バグってる。ほんとだ。ちょっと待ってね。今、ちょっと画面の方。はい。ちょっと一回消して、ちょっと待ってね。治ったかな。はい。これで、よっ。危ない。ちょっと危ないんだけど、これ。危ねえよ。ほっ。この程度のアスレチック、私にかかれば、楽勝でございますよ。危ない。4キロエンチリさん、またバグってる。またほんとだ。ちょっと調子悪いね。申し訳ない。ユナさん、どうかな。ここでわらわら。ゆなさんどうですか、これが。ヒューマンフォールフラットというゲームでございます。よいしょ。さん、おてんばさんこんばんは。さあ、ここからこちらに飛んで、まあ私にかかればね、これ式楽勝でございますよ。ちょっとクソペンギンどこ行ったんだ。どこ行っちまったぞ。よいしょ。よいしょ。危ない。ユナさん、何やってるんですか、笑。よいしょ。こちらのゲーム、ヒューマンフォールフラットというゲームはですね、まあ、若干パズルゲーム的な感じでございますね。謎解きでございます。どうやってクリアするのか。よっよっ。あの人すごいことしてる。よいしょ、登りたい。よし。よいしょ。よいしょ。さあ、ここは落ちれないぞ。よいしょ。危ねえよ。あれ、ちょっと待って、体操さんどこ行ったの。ほっ。よいしょ。そして、どんどんね、これ難しくなるんですよね。落ちてった。なんかいたね。よいしょ。こんな感じでございますよ。おっ。よいしょ。バカ引っ張んじゃないよ。よいしょ。
あー、来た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 。そして、ちょっと難しいんだよね、これ。はい、お、よいしょ。はい。そして向こう側に行くのかな、これ。よいしょ。あ、これこのまま、ちょっと待って、タイソンさん、これどこ行くの？ちょっと待って待って。ちょっと待って。動かしてくれてる、動かしてくれてる。こっち側行くのかな？あ、こっち側行きますね、多分。早いな、あの男。ワンパンマンがいる。わら。これワンパンパンでございますよ。タイソンさんもう向こう行っちゃってるよ。早いな、おい。いいよ。よいしょ。そして、イシアマン、トムさん。あ、コーラ。トムさんこんばんは。あ、ちょっと待って、ジャンプしないとダメだ。もち。はい、ここ。オーケー。さあ、ここからですね、この縄を使って、あれこれかな？いきますよ。ちょっと待って、これ。縄が落ちないんですけど、タイソンさん。これ。ちょっと、どういうこと？教えて、これ。なんで？ちょっと待って。なんで？あの人たち早くないか行くの。ちょっと待って。あ、まずい。片腕になっちゃった。ちょっと待って。やばい。この私がこんなとこで落ちるわけにはいかないんですよ。かっこいいとこ見せますからね。ほっ。チャンネルさん、頑張れ。ゆうさん、終わりましたね。じゃあまだ終わってない。まだ諦めない、私は。ちょっと待って。届け。オッケー。引っ張れ。長谷川俊さん、かわいい。わら。長谷川さんこんばんは。よいしょ。これどんどんほら降りてきてる。諦めるな。諦めませんよ、私。よいしょ。この振り子を使って。おわっ、来た。皆さん、私、諦めませんでしたよ。あ、ちょっと待って、落ちちゃう。待って。そこじゃない。さあ、あとはね、これを、助走をつけることをしないと。ちょっと待って、助走どうやって、これ、ちょっと待って。もっと下か、ここか。ここを持って、助走をつければ、振り子でいけるんじゃないか？おーどう、大将さん。これ、いい感じ？全然足りなくないか、これ。積んでる？嘘？ちょっと待って、マジで？本当に？ちょっと待って。まだ諦めない。このダメだ、まだ諦めませんよ。落ちるわけにはいきません。簡単には落ちませんよ。掴めてない。ちょっとロープ掴みたい。ちょっと、もう一個。よし、オーケー。あ、オーケー。このゲーム、絵は可愛いけど、なかなか頭使う。あお前クリアしやがったのバカいや、それ言っていた私の見せ場を終わらせるんじゃない。ほら、なんか味方がちょっとやめなさい、あんた。ちょっと勝手にクリアしてんじゃねえよ、この野郎。このクソペンギンが勝手にクリアしやがって。この野郎。ちょっと痛い目見ないとこいつ気が済みませんね、この野郎。なんで一緒に投げられた痛い。この野郎。気持ち悪い。動きが気持ち悪い。さあ行きましょう。はい。これはですね、確か、これを、こっちにレバーをやると、オーケー。よいしょ。
よいしょ。はあ、これでいけるのかな。あの人たち早いんだけど、勝手に行っちゃうんだけど。ちょっと早いって。置いてかないでよ。よいしょ。あ、たけさんありがとう。これどうすんだろう。この鉄球にぶら下がっていくのかな。かっこいい。おっほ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 。楽勝ですね。おう。おう。あ、じゃあ危なくないか、これ。当たりそうで怖いんですけど。待て待て待て。これどこ壊すの。おおおおおおお。なるほど、そこの壁を壊すんですね。あの人危ねえな。当たりそうだったぞ、今。はい、行きましょう。ちょっとバカ頭持つんじゃない、これの頭がもげる。やめなさいやめなさい。ちょっと頭が離しなさい。ちょっと登れないじゃないの。あんたやめなさい。頭がもげる。ちょっと何やってんだあいつ。ちょっと待って、腕が大変。待て離せこれ野郎離すんだこれ野郎。オーケー、離した。バカ野郎だなあいつら。あいつらバカじゃねえか、本当に。勝手に落ちていきましたよ。よっよいしょ。さあ、あの人たちはほっといて私行きますよ。よいしょ。ほっよっ。でこれをどうするんだろう。あこれをですね、多分ここに乗っけるんじゃないですか。こんな簡単な問題、私には楽勝でございますよ。よいしょ。ねえ、大将さん何やってんのそこで。何やってんの。ここ、このまま行けばいいのかな。ねえ、壊れてないレバー。ちょっと待って。割れた。さすが。レバー壊れてますよ、これ。ねえ、ちょっと。痛いやめなさい。この男、本当に、もう、どうしようもないやつですね。落ちてっとるやないかい。おかしくないか。よいしょ。さあ、あの人たちはほっといて、次のステージに来ましたよ。これは、倒す。どうやるんだこれ。倒す。なるほどね。棒があるから引っかかっちゃってるんですね。オーケー、素晴らしい。何やってんだあいつら。そしてこれはだからやめなさいちょっといて馬飯さんこんばんは。なるほどこれはいけますね。ジャンプで捕まればいい感じでございますね。ありがとうございます。そしてこいつを運んで、これ持ってるなら全然入ってもらって大丈夫ですよ。これこっちにやってほしいんですけど。ほっちょっと待って痛いちょっと待って。バカやめなさいこの男許しませんよ。危ないちょっとよいしょ。違うそこじゃない。あれちょっと待って。ちょっとつかめないつかめないよいしょ。なんて難しいゲームなんですか。よいしょ。エーペックスレジェンドより難しいですよこのゲーム。よし、今度こそ成功させますよ。
OK。任してください。ちょっとペンギン邪魔しやがって。おい、クソペンギン。何やってくれるんですか。やめなさい。話しなさい。おお、すごいすごい。あの人すごい。すごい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 。超アクロバット。これ私がやるしかないですね。よし、任せなさい。いや、あんたがやるのかよ。さあ、これで、こっちに引っ張ってあげて、オーケー。素晴らしい。来ましたよ、皆さん。危ね。何やってんだ。はい、どきなさい、この野郎。はい、聞きますよ。行きますよ。ペンギン持ってきますよ。あ、ちょっと落ちる落ちる落ちる。ちょっと待って待って。こっちじゃないんか。あの人はこっち行ってたからね。こっちかと思っちゃいましたよ。あ、これ柱を壊すんですかね、多分。あ、違うな。上に登ればいいのか。ほっ。ちょっと待って。難しいな。痛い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 。ちょっと、このバカ野郎。このクソ野郎。離しなさい。デスビーム打ちますよ。あ、ちょっと待って、あの人。あ、すごい、この人すごい体操さん。ほら。見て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 。すごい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 。すごいところから行ってる。壁壊してねえじゃねえかよ、あの人。ちょっと、もう邪魔。こいつ邪魔。ありがとう。優しい、この人。あのペンギンと違って優しいですね。さあ、これは外せば多分、記者が、はい、おります。ちょっとおかしいだろ、今の。はい、はい、壁、壁を壊しなさい、あんた。デスビームで壊しますよ。あれ、これ壊れないのこれ。あ、わかった。ここから登っていけばいいんですね。違うな。もうちょっと加速がいるか。ほっ届かねえし。待って、これ戻してんの今。オッケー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 、分かった。よいしょ。いきますよ。デスビーム。いや、話していいんじゃないの。いや、話せよ、早く。いやいや、おかしいだろ、あの人。いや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 、火力足りなくねえか。火力足りてねえよ。よいしょ。あ、リナさんこんばんにゃ。よいしょ。出雲リナッチ&ショートラさん、体つらい。体がつらい。大丈夫、リナさん、無理しないでね。あ、いいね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 。来たよ、来たよ、来たよ。どこまで行く？どこまで行くこれ。どこまで行く？落ちてたんだけど。オーケーオーケー、壊れた壊れた。あの人落ちてたよ。落ちてた。やば。いやー、かわいいですね。素晴らしい。あ、戻ってきた、戻ってきた。よいしょ。はいって。
上から降ってきたぞ、あの人。バカやめなさい。ほっ。お、割れた、割れた、割れた。磯森ナッチ&ショートラさん、僕このゲーム一番したい。一番したいの？これ楽しいですね、結構。ほっ。かわいい。ほっ。ほっ。で、開かないな、これ。これ開かないのか。あっち、あの人たち普通に向こう行ってんだけど。なんか、さりげなく向こう行っちゃってんだけど。はい。これで、ここが開くと。なので、今、タイソンさんたちが今、あれをね。いや、それ持ってこないと意味ないでしょ。だからあの人落ちてねえか。はい。はい、これで OK です。これで、落ちかけてるんだけど。はい、来ましたよ、皆さん。持ってきましたよ。はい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 。これ、あ、なるほどなるほど。痛いちょっと痛いが。こんちは、こんちは。有田さん、こんちは、こんちは。あ、これあれですね。いやいや、これレバー動かさないと意味ないでしょ。いきますよ、タイソンさん。はい。いきますよ。はい。って届いてねえし。はい。乗った。さあ、加速をつけて。はい、乗って乗って。はい、乗って、味方さん、もっと乗って。はい。戻ってきた、この人。ちょっと待って。でもこって、バカやめろ、このペンギン、やめなさい。やめなさい、本当に。痛い。ちょっと、私にもやらせなさい、これ。ちょっと、腕が曲がっちゃった。ちょっと待って。よしよしよし、戻った。あれちょっと待って、あの人。あ、なるほど。これ、連携プレイが大事ですからね。あら、目が充血してる。はい、大将さん乗ってください。はい。いきますよ。はい。ここでいいんじゃないかな。いや。何分かったって。手だから。あ、戻ってきた。待った。なんか来たよ。大将さん、何これ。アラディンだよ。こんにちは。頑張りましょう。大将さん、何やってんですか。何呆れてんですか。これ公開？あ、公開かも。いった。おお、見ましたか皆さん。このアクロバティックな動きからのおお、うまい。そう、これ大将さんです。あ、来ましたね。来ました。さあ、これでこの子を戻して、はい。ちょっと、あんたたち何やってるの。それ落としたらダメでしょ。渡しなさい、それ。私は持っときますよ。大将さんを引っ張ればいいのかな、これ。はい。
お、バカなんで落ちてくんだよ。おい、また木箱がなくなったじゃないか。また取ろう。この野郎。いいな、デルタ。この。ちょっと待って、やめて。ごめんなさい。ごめんなさい。じゃ話しなさい。いや、今度は私がね、かっこいい。ええ引っかかってるよ、体操さん、これ。あざまった、あざまった、あざまった。動けない、動けない。うわちょっと待って、あの人もなかなか残虐なことしますね。あ、木箱来たよ、木箱。いきますよ。助けて。これもう登れないんだけど。木箱どうすればいいのこれ。ちょっと、太蔵さん助けてよ。これ、諦めました。痛い。もう落ちるしかなかった、今の。はい、はい、はい。離しなさい。離しなさい。離しなさい。よいしょ。お、うまい。全員で行こうとしてる。ちょっとあなたたち勝手に言ってるけど、私行けないんですけど。頭ってる。オッケー、引っ張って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 。ご利用しすぎだろ、これ。朝まって動けないんだけど。やばい。これ見て。やべえ、みんなで俺の体引っ張ってくる。通れねえよ、これ。強引にいけるのか、これ。いけますかね。ちょっと。私だけいけないんですけど、ちょっとなんか来た。いや、これはやばい。やばい、全員でいや、ちょっと、これ戻れないし、ちょっと待って。誰か、挟まっちゃって動けないんですけど、私。ひどいんだけど、絵面が上から降ってきたし。ちょっと。いいよ。ちょっと。あ、死んだふり。オッケー。死んだふり。見て、このおじいちゃん。顔よ。挟まってて動けないんだけど。ちょっと待って。戻ることすらできないからね、これ。あの人。本当だよ。それでも株は抜けません。いけってやってるんかね。いや、おかしいだろ。あんたも来なさい。早く。あ、死んだ。もう一回。犬も来た。オーケー。
張ってる、引っ張ってる。あははは誰かクリアしてるけど。ゴール見せろよ。ゴール見せろよ。やべえ、このゲーム。やばすぎるんですけども。いやー、素晴らしいゲーム。痛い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 。結局誰かがクリアしましたね。ロード中。いやー、面白い。さあ、これでね、多分このね、錠前を殴って壊す。はい。アリスさんこんばんは。壊れました。行きましょう。よいしょ。よいしょ。これで、はい、開きましたよ、皆さん。この犬もすごいよね、顔が。あ、なるほど、なるほど。はい。さあ、タイソンさんが。明日4時起き。あんまりねなさん無理しないでね。おお、いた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 。素晴らしい。いやー、あいた、素晴らしい。あ、ユッキーさんこんばんは。バカ、やめろやめなさい。夜11時。いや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 。よいしょ。カタパルトにこれを乗せて、はい。タイソンさんにこれを渡すと。おお、うまい。いや、ちょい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 。さあ、です。痛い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 。いや、踊ってんじゃねえよ、この野郎。石持ちなさい、石。はい。いや、返すなよ。オーケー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 。さあ、カタパルト。タイソン号が行きますよ。よいしょ。ちょっと待って。タイソンさん、これ、カタパルトが回らない。ここ回らないんだけど。なんで？あ、またあそこ壁壊さないといけないじゃないの。勢い余って。壁飛び越えちゃう。あ、向こう側から素晴らしい。さすがタイソンさん。素晴らしい仕事しましたね、今。いやー、すごいですね。このゲーム。あ、回し方。なるほどね。はい。こうやって回して、ちょっと難しすぎるんですけど、これ。あ、ちょっと待って。こっちを持たないとダメ。ほっほっなんか回すコツみたいなのあるんでしょうね、これ。からの、ここじゃない。はい。ああ、そっか。もうみんな言ってるの、ひょっとして。あそこで普通に待ってんじゃねえよ。いやー、笑った。いや、涙がね、もう止まりませんよ、このゲーム。素晴らしい。3、2、1、キエーイって飛んでもらえればね、一番良かったんですけども、なかなかそううまくはいきません。いや、何犬と遊んで、痛い。やめなさい。何やってんですか、この男は。お、うまい。いや、いいしょ。オーケー、登れたよ。あれなんでああ涙が止まんねえわ。あれなんでそっちに倒れたらダメ。からの、ほっ。やばい。
このゲームやばすぎる。死んじゃうな、これ。アリセさん、かわいいよ。やばい、ダブルダブルダブル。ちょっと、登らせなさい。私にも登らせなさい。オーケー。ちょっと待って。なんかもう進んでんだけど。ちょり。はい。こっから屋根の上登ればいいのかな、これは。ほっ。なんか持ってますね、タイソンさんが。お、かっこいい。ほっ。よっ。なんで登れないかな、これ。いいよ。乗れた。ほっ。よっ。オーケー、登れた。タイソンさんがこれに捕まって向こうに行ってたので、こんな感じいて難しいんだけどちょっと、タイソンさん先行っちゃったよ。さあ、ワンワンも登っていく。痛い、挟まった。花様さん、落ちた。いやー、これ難しいけど面白いですね。和みますね、このゲームは。だから俺のバカオッケー。さあ、犬が行きますよ。降ってくるんじゃないこれ。ボトって。いやー、面白い。さーて、私も。ドープさんこんばんは。今日はこちら、ヒューマンフォールフラットで遊んでおりますよ。よいしょ。やばい？そう？面白いよ、これ。タイソンさん、だいぶいった。落ちてってた。ほっ。おっ。おっ。たっ。待て。おっ。違う。ほっ。オーケー。ちょっと。おっ。ちょっと待って。足りない。加速。おっ。体を揺らして、この反動を使って少しずつ上に上がっていく作戦。ほっ。下じゃない。違う。左手を外して、違う。いや、ちょっと待って。そこでもない。違う。ほっ。あんま変わってねえな。もっと高く。私はこんなとこで諦める人間じゃない。いや、宇宙人じゃないですよ。いいよ。痛え。ちょっと待って。なんか全然違うとこ来たぞ。あれタイソンさんとこだいぶこっち来てるね。どこ行くのこれ。何言ってんだこいつら。いやー、なかなか面白いゲームでございますけど。これ開けれるんじゃないですか、錠前。よっ。
バカ、頭持つんじゃないよ。やめなさい。ちょっと、話しなさい。話しなさい。ちょっと、邪魔するんじゃない、これ。ちょっと。このクソペンギン、許しませんよ。おっ。さあ、このクソペンギンをね、ちょっと持っていきましょうか。ちょっと、やめ、ちょっと、こっち来なさい。やばい。オッケー。この野郎。デスボール、あ、いいよ。これね、悪いペンギンはね、ちょっと。ちょっと待って、最初さ、そう、やる気のないペンギンやめてもらっていいですか。さあ、行きますよ。ここですね。オッケー。ほっ。よいしょ。なんで登れない。よいしょ。なんでこれ難しいのこれ。よいしょ。ほっ。いや、持つなよ。ほっ。お、たくみさん、こんばんは。おいっす。こんばんは。ヒューマンフォーラード、やりますか。ちょっと待って。落ちた。どうぞ、入ってきてください。入ってきますよ。珍しいのやってんじゃないですか。ちょっとね、おすすめされたので、ちょっとこのゲーム買いましたよ。1500円。そう。面白いですよね、これ。いや、面白い。面白いよ。ただね、このゲーム。待って、さあ、これで上に登っていきたいところ。オーケー。どっから入るんやったっけ。どっから入るんだろう。多分ね、パーティーチャット入っていればね、セッション参加から入れますよ。セッション参加了解。セッションプレイから多分入れます。ほっ、なんで難しいな、本当に。お、いけた。オッケー、多分。よし。これは得意なんだよ。お、これ得意なんですか。結構やってますよ。やってるんだ。やっちゃってるんですよ。初見じゃないんですよ、これも。いや、全然面白いからね、これ何回でも遊べますね。なんかいろんなルートがあるみたいですね。そう。ショートカットしたりできるよ。よっ。ここやるよ。ここです。私はね、もうここからはもう知らないマップなんで。なんかタイソンさんだいぶ先行ってるけど、すごいね。みんなどこから行ってんのあれ。ちょっと待って。いた。ちょっと待って。いた。何これ。扉に当たっただけで倒れて、なんかフリーズしたみたいになってたよ。おかしくないか。フリーズか。ダメもさんや。あ、わかった。これだ、やっぱ。ここから行ってんだな、みんな。いやー、これ難しいな、多分。ほっ。おー。いて。ダメージその俺やん。やってきましたよ。犬がすごい感じになってた今。あー、犬こう頭上げてほっ。あー、落ちた。助けてあげましょう。両手を掴まんといかんよな。みんな落ちてったやんか。
よいしょ。違う。違う。倒さないで。倒さないで。オッケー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 。これを、これに登っていくんですね。よっ。これ難しい、本当に。なんだろ上向けて視点を下にするの。う。こうですね。ほっ。いい？オーケー。あ、ちょっと地面持っちゃった。ほっ。よいしょ。そして、Thank you。そう。危ない。よしよしよし。行きました行きました。するしかない。これどこ行くんだろう。左の窓かな、なんか割れてる窓があるから。なるほど、これですね。よいしょ。おこれ難しいな。おっ。そうだね。そう。ありがとうございます。からの、ほっ。オーケー。そういえば、ダメーザさんとこから来たのかなって思う人もなんか。あ、マジですか？ドリアさん。ドドリアさんが来ましたか？まさかの有給休暇中だったんでしょうかね。ですかね。あ、痛い。あの犬かわいいな。すごい。みんな上行ってるやん、もう。早っ。おっ。よき、のちせさん、ダメポさんそれ海落ちてね。おっ。よっ。おーっ。あいた。なんかいる。なんかいるぞ。なんか来よった。ダンスですかね。あ、ちょっと待って、海じゃねえ、これ。おっ。いてえ。痛い。離しなさい、このクソペンギン。この野郎、このワンパンマン埼玉に、なんてことするんですか。やっぱワンパン。おっ。ワンパンマンもう一匹おるやん。一旦落とした方が早いな。よいしょ。よいしょ。さあ、共に行きましょう、クソペンギンさん。あ、すごい。あれ腕が痙攣してる、腕が痙攣してる。あっ。みんなを落とすわけにはいかないんですよ。と言いながら話すのが私でございます。あれあ、ちょっと待って。あれここ大丈夫ですよ、ほら。いけるんやけど、登れん。これやっぱ登れないんですね。あ、みんな来ましたね、これで。さあ、これですか？犬の人がうわー、面白い。うまい。犬の人うまい。バカ！ちょっとやめろ。あらら。痛い。捕まれ。なんか真っ白な人来たよ、ほら。ワンパンマン持ってかれてる。なんか危ない。つかみ、やばい。追っかけてきた。なんか、大将さん、これ、危ない、この人。危ないですよ、ほら。これ、やばくないですか？めっちゃ後ろから追っかけてきた。オッケーです。いきますよ。だから、逃げてバカ邪魔すんじゃねえ、このクソペンギン。やめなさい。あー危ない。あー、やべえ、面白い。はい。
あ、うまいよ。オッケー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 。そして、で揺らして、体を。揺らして離すんですよね、多分。もうちょいかな。そう。もう一回かな。あの野郎この野郎いやパッカやめなさいちょっと邪魔すんじゃないよ私が華麗にジャンプするいけるか邪魔すんじゃねえパカ落ちたまあそうなるでしょうねもう一回かな。まだいけないもう一回ぐらい。いいや、次多分いける。オーケーおらあーしゃーしゃーありがとうございますやりましたよタイソンさんを出し抜きましたよさ待ってくれとるやん。あ待ってくれてますねあの人たちがずっと遊んでんだよあのペンギンペンギンさペンギンの落ち方よその落ち方よ落ち方やる気のない落ち方本当にあなるほどおペンギンやる気になってるさあペンギンがね失敗するとこを見ていきましょうあのペンギンが失敗するとこ見ていきたいところですねおおおおうまいおー、来た来ペンギンの喜び方よペンギンの喜び結局落ちるんかいここですねよいしょ普通に言ってはいいけどね。これいけるんですかいけるよ。おうまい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 まあまあうまいおおうまいさあこっからクソピンあまたペンギン来たペンギン来たたくみさん戻ってきたうまいねからのいやペンギン、はいペンギン待ったところを掴んで落とした。おうまいよいしょちょっとペンギンあのペンギン落ちるなあれ多分あれ落ちるんじゃね上に登ってるもんなんかおうまい来た来た素晴らしいやったやったおうワンワンも喜んでますよほら見てください大将さんいやいや喜び方よその喜び方おかしくないかちょっと邪魔すんじゃねえこれバカ握ってくんじゃねえこれこの野郎離しなさいこの野郎これ捕まっていくやつ。そう。で、離す。ほっオーケーあなるほどこれ風車に捕まっていくんですねそう。ごめん、石取って、誰か、それ石取って。あれ鉄球。すごいなこの風車なるほどこれで向こう側まで行けばいいということですねおーほっほーみんな思い思いなんか持ってるんだけどおすごいおじゃ落ちてたよねえバカこっちだ。合ってるんだじゃ行くぞ大将さん行くぞ行きますよおーゴー。痛いあ危ねえよー握んじゃねえこれ握んじゃないこれ離しなさいこれカタパルトさあ大将さんカタパルトですよあんたも乗るんかいじゃあ行くよ。ゴー。ごめん。よいしょ。おおかっこいいおっと。大会を開かなくてはいけない。よいしょ。ここはね、あれを持ってこないといけないんですよ。棒ですか今持ってきてるさすがタイソンさん
めっちゃ跳ねてる。あら、落ちちゃった。もう一回いくな。はい。いや、はい。来ましたよ。あ、じゃあ横にかけてもらったら、それを横にかければ、はい。オッケー乗って穴にめがけていく。おお。俺こっち側行かないとダメだ。これをここに乗っけて、あれちょっと待って。これを乗っけて、あ、オッケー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 。乗っかりすぎじゃねえか、これ。いや、それ多分乗れないでしょ、これ。これ乗れないでしょ。これ乗れないから。ちょっと、これ。下ろしましょう。左の方行ったら多分いける。あー、いた。あ、ワンコ。いや、難しいね。難しい。うまい。からの、これ、あ、こっからでもいけるんかな。あ、オッケー。よし。おう。いけい。よし。なんか、ガードしてませんかそれ。いやー、これやるときはね。なんか上から降ってきた。なんか来たよ、やばいの。なんかやばいの来たよ。あ、入ってきた。なんか来よった。あ、落ちる。待て、落ちる。ダメだ、さっきで。あれ待って。木がなくなってる。ちょっと待って。私もね、チャレンジし、落ちる？そっち側の世界がちょっと見てみたい。頑張っていきますよ、そっち。こっち今ね、閉じられた。やばい、落ちる。進んじゃう。よし。コースが進んじゃう。ほっ。つけて。難しいからの、こう置いて、持ち上げて、ちょっとこっち側、右を、いや、足持ってんじゃねえよ、俺。足持ってる場合じゃないでしょ。よいしょ。いや、引っ張りすぎ。勢いがつきすぎてる。ヨガのポーズ。話されて。あークリアされちまったじゃねえか。いや掴んでると思ったら話した瞬間落ちてー、面白い。いや、すごいですね、このゲーム。ちょ。水の中入っちゃったよ。やばい。船が取られる。船が取られる。やばい。船。バカ、一人で行くんじゃないよ。やばい。こいつ一人で行ってる。こいつ一人で行こうとしてる。よし、乗り込めた。やめろ、話しなさい、このクソペンギン。あんた、ペンギンだから泳げるでしょ。この野郎。あんた、海の中にいなさい、この野郎。次。右の方。右、オッケー。イカだ。そう、イカだ。何ですか、この寂しげな音楽は。何ですか、この寂しげな音楽は。話しなさい、この野郎。ちょっと待って。これどうやって動かすの？なるほど。これは後ろの方になんかあるから。なるほど、これで。ひょっとしてこれ、もしかして終わりですか？エンディングですか？このなんか、寂しげな音楽。まだあの人めっちゃ漕いでんだけど、一人で。いやー、すごいゲームですね。
はい。ボヨン買いましたよ。買いました？いいよ。これはやるしかないですね、ボヨン。共にやりましょうぞ。あの人。それでやっとったら、ドドリアさんが来よって。あれだから、ドメモさんのリスナーさんがなんでさ、ドドリアさんがやってきましたか？ザーボンさんもそのうち来るんじゃないでしょうかね。戦隊揃ってないかな？動かんの？やめろこの野郎僕もしたい。リナさんもね、頑張ってお金を貯めて、この野郎話しなさい話しなさい。そっちの方が早いよ。いけるいけるいける。よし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 。すごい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 。大将さん向こう。みんな向こうダイブしてったんだけど。いてよいしょ。あれ乗るぞ、あれ乗るぞ、あれ乗るぞ。高校総体中。あれあ、ちょっと待って、待って、あそれボートすごいですね、これ。かっこいい。あ、でも、映像とか。来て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 。犬乗ってる、犬乗ってる。早く乗らせなさい。よーし。使用させんとな。いや、すごいね、ボート。じゃあ向きを回転させんと。なるほど、なるほど。すごいね、これ。ちゃんと動かせますよ。ねえ。よいしょ。あんた、多分今いけるから。あの人どっか行っちゃったあの人どっか行っちゃったよ。おい、戻ってこい。置いてかれるぞ。あれダメさん動かないっす。いや、動きますよ。あれちょっと待って。やめなさい。これね、やめなさい。私が掃除するんですよ。さあ、来たんじゃないこれ。いた。ちょ待って。あ、チョコさんこんばんは。全然違うとこ。やってくれたね。大丈夫かなこれ。まだいける。まだいける。じゃオーケー。来た。あー、死ぬー。ちょっと待って。操縦難しいんだけど、これ。結構むずいよね、それ。よいしょ。さあ、今日はですね、こちら、ヒューマンフォールフラット、やっております。さあ、ここからじゃあちょっとサイソンさん、操縦してもらって。いいんじゃないこれ。いってますね。これいってますよ。左だね。あっちだ。待って大将さん逆座礁するちょっと待って逆船逆。いいよ。ちょっと船長なんだか船逆だ。逆行ってますね。滝に落ちるわ。あ、行ってる。やばいあ、これでいけそうな気がする。バカ左かな。左やれば、じゃあ右だ。バカそっちじゃねえよ。逆よいしょ。左にしたいのに。座礁してるこれ。
やばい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 。いいよ。ちょっとこれ、船が。なんか、キューキューとか言ってるんだけど。大丈夫か、この船。オーケー。あ、これ死ぬな。息ができない。あははは痛い。ちょっと待って、復活した瞬間落ちてたんだけど。ここね、はいリスポーン狩りなんで。これどこ行くんですか？俺は待っとくんですね、船が降りるまで。あ、なるほど。この間、暇つぶしに落とし上げあ、落ちろ。あーちゃんとあー残念山上さん、ちょっと待ってちょっと待ってちょっとリス狩りなんだけど、これ。ちょっと待って。いや、リスキル、これ。オーケー、ありがとうございます。さあ、来ましたよ、船が。皆さん、船来ましたよ。待望の船が。船来た。山上さん、こんばんは。つけてほしいけど。じゃあ、来た。うまい。素晴らしい。いやー、素晴らしい。おー、かっこいい。いや、なんで置いてく、バカ置いてかないでよ。ちょっと、置いてかないでよ。置いてかないでよ。お願いだよ。助けてよ。あー、落ちてきた。あいつらだけで行きやがった。ひどくないですか、あいつら。人の風上にも置けねえ奴らですよ。本当に。あ。よしって。おこれをつかみて。それに乗ってください、ダメだ。あ、来ました。うまいこと来ましたよ。来ましたよ。はい。ありがとう。いや。全然違うじゃねえか。こおうっちいいんだけ届かねえな。届かねえな。だからそれですよ。制御不能。あ、うまい。これまっすぐ飛んだらいけるんじゃないかな。いやー、よいしょ。ど。よいしょ。ひっくり返っちゃったんだけど。オッケー。よし、行くぞ。よっありがといいよ。ゴう乗れました。たくみさん乗れましたよ。あとはたくみさんで OK でございます。いや、いいよ。行っていいよ。多分大丈夫。よし。これやろ。このクソペンギン。お、うまい。さあ行きましょう。さあ皆さん、島から脱出ですよ。ナメック星から脱出成功ということでよろしいでしょうか、これは。人かと。あれ落ちるんじゃねえか、あのペンギン。何あいつタイニックしてんだよ。タイタニックしてましたね。やばいな、このゲーム。なんかさっきの板までくっついてきましたよ、ほら。板までくっついて泳いでますよ。ほら、大将さん、板までくっついてる、下。それ乗っかれるんだ、やっぱり。ああ。いった邪魔やな。よ。お、見えてきましたよ。いや、落ちてってるし。さあ、次のところに着きましたよ。というわけでね、残り30分頑張ってやっていきたいところ。
このステージぐらいまではクリアできるんじゃないでしょうかね。何本もいけると思うよ。結構長いからね。すぐコースは短いからね。待って。バカバカやめなさい。人の頭このクソペンギンめ許しませんよ。許しませんよ。あなたはね、ちょっと海の中でちょっとあれしてなさい。反省してなさい。頭癒してる。戻ってきやがったこの野郎。話すんですよ。これどうやって登るんですか？はい。登りますよ。嘘。ちょいこのクソペンギンもほんとあ、落ちたらいけた。落ちたらいけた。大丈夫。こっち来た。よいしょ。あれ登れない。よいしょ。さあ、これは何でしょうかね、レバーは。あ、なるほど。これ移動できると。これぶつけて壊す感じですか？いや、もうそこは終わりました。これはこれね、本当はね、はいこれは本当はね、荷物をね、あれですよ。灰色の。なるほど。それをここに持ってくるんだけど、はい。もうやっちゃったから終わっちゃったね。さあ、飛び降りようもう次行こう。なるほどね。ここに荷物を下ろしたわけですね。そう。どっから残るんだろう。こっち。こっち二人来よった。そう。壊れてる。なるほどね。よっしゃ。痛い。よし。来れましたね。よいしょ。うまい。私もやってみたい。よっ。ちょっと待って。ちょっと待って。これ死ぬパターンかな。まだ生きてる。死んだ。いけ。こっち裏ルート。じゃあ裏ルート行ってみましょうか。これ。よっ。いや来たかな？そうね、難しい。なんかちょっと思った。俺の体を使って登る。その作戦いいんじゃないですか、この人。ほら、行くんだ、お前は。死んだ方が早いわ。あら、行け。落ちてった、あの人。ダメだ、これ。落ちちゃった。難しいですね。結構ね。ペンギンよ。あら、やらかした。これ難しいね。ここかな？難しいっすよ。オッケー、これいったんじゃないか？上がります？もうちょっとなのに。もうちょっとなのに。裏から行きたがるね。よいしょ。どうしようかな。どうなってんのこれ、私。ダメだこれ。
生かしんでこ難しい裏ルート。いやー、これ面白いな。笑えるわ、ほんまに。これはすごい素晴らしい。ぜひともね、皆さん、もし、お金に余裕がありましたら、こちらね、頭引っ張ってくれるかな。ヒューマンフォールフラット。次からディスポーンしない方がいいかも。俺ですか？場所が移動しちゃう。あこっちこっちの端から。端から端から。はい。メイドさん引き上げようか。おー、かっこいい。ほっ難しいな。お、いいね。オッケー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 、いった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 。はい。配信後何するの？で頭を上げてもらって。あれもう一回かな。はい。上がった上がった。オッケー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 。上がった。ボヨンやろうやって。ボヨンかな。何やろうかな。うまい。この位置かな。ほっなんで難しいんだよな。ほっありがとうございます。ありがとうございます。おーうまい。ほっいけたかな。ありがとうございます。ありがとうございます。いやー、初めて、こう、気持ちいいですね。真っ暗。真っ暗。見えないんだけど。大丈夫ですかこれ。大丈夫。落ちるところはないかな。あ、なるほど、なるほど。して。真っ暗すぎて見えない。いいよ。登った。オッケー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 。みんなよく見えるね、これ。めちゃくちゃ怖いんだけど。ちょっと、ほとんど体見えないんだけど。光が見える。どうしようかな。よいしょ。取ってもらって、3人までかな、これ。3人でかな。こっち側にいよう。おー。はい。その移動の仕方面白い。これ結構大事なんですよ。うまい。これ流れちゃうかな。ダメージさん渡ってもらって。渡ってもらっていいですか。いいですよ。しないように。ほっ大丈夫。綾鷹さんお久しぶりでございます。今日はこちらね、ヒューマンフォールフラットで、遊ばせていただいておりますよ。楽しい。かわいい動きが。ぽよんぽよんぽよん。どうだろう。どうしようかな。はい、お久しぶりです。そっからいけないかな。その間。いきますよ。ほっよっしゃ、いった。いけた。よし。おお。やっといけた。すごい。これ、なんか来た。乗って。よいしょ。乗りましたよ。よいしょ。あれ落ちた。これが一番早いから。間違えた。これ
地面を握って、そうそう、バツレンダー、そうです。みたいな。なるほど。よし。ここが大事。しないようにする。よし。ああ、大丈夫、大丈夫。ここから登れます。ほっよいしょ。フラフラすんな。ケッケッケ。いやー、面白いな、これ。ちょっと待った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 。そんなバカな。そこから落ちるの。あれ、なんか全然違うとこ来たね。あ、なるほど。あそこまで行かんといかんのや。ああ。ほっ。ほっ。これ多分そっち側頑張っていけるのかな、これひょっとしたら。来んな犬が。犬が来た。パイソンさんどこ行ったんだろう。オーケー。どうすんのかな。難しいこれ。およっ。いや、画面が暗くて見えないんだよね、これ。あやたかさん、アスレチックゲームですか？これ、サスケですね。違います。確かにそうだけど。よう、いけるけど。登れない。これはちょっと、ダメなのか。これダメか。頼む頼む力を貸してくれ。オラに元気を分けてくれ。違う。ほっ。おかげさん行ったね。埼玉が行ったわ。嘘。どうしようかあの人どうやって行ったんだろう、そっち。な。あれ。あ、でも、いけそうな気がする。ほっ。あ、いけました、いけました。来れましたよ。多分。あ、そっちか。逆だったな。いいよ。死ぬ。Help me. いいよ。頼むよ。よいしょ。よーし。いきますよ。たくみさんのところに向かって、ジャンプ。待て。ああ、危ない。ダメだこれ。よいしょ。よいしょ。ここまで来ました、ここまで。ここまで来ましたよ、たくみさん。そこまで来た。ただね。ちょっと落ちないわ。よいしょ。なんかみんななんか上から超降ってきてますよ。どうしようかな。
どうすればいいんですか、これ。知ってるからね、船が。あ、船がないとダメなんだ。そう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 。ほっ、やり方もある。来ましたよ。それね、やり方があるんだけど、ちょっと待ってね。よいしょ。やり方がある。なんか、持って行ってあげようかな。あ、でもここに、かんな。あ、たくみさんが上から落ちてきましたね。ほうほこれを、う。はい。ほっ。たら、よいしょ。おお、すごい。難しいよ。やり方分かってればね。ゆうきあいひめゆき、ありせさん、戻った。笑あ、アリスさんお帰りなさい。どうしようかな。よいしょ。今左手がくっついてるから右手。ゆうきあいひめゆき、ありせさん。はい。あ、これ見てるとダメだ。笑。はい、ちょっと待って。ほー。違う。いたかな。よっ。それね、カメラを一回転したらね、やりやすいです。ですね、これ。いや、くっ。よっ。よっ。よっ。ゆうきあいひめゆき、ありせさん。もう無理。見てると笑いすぎてダメだったかな。あ、いける。あ、落ちた。しちゃった。はあ、よっ。ほっ。ほっ。あそれが上がらないんじゃないかな。どうなんだろう。これはもうダメださ。一回チェックからやり直して。確かに。勝ったな。チェックポイントあるから。ここですね。これは確かに難しい。ダメださ、多分ポストでしょ。はい。チェックポイントを押してる。スタートをして、はい。スタートをして、チェックポイント。そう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 。おお。だからほら、腕が戻ってくるから、なんかそこが切れてしまったので、今日はまあちょうどね、2時51分、ちょっと9分ほど早いんですけども、今日の、ヒューマンフォールフラット、初のライブだったんですけども、今日はこれで終了にしたいと思います。まさか LAN ケーブルが切れるとは思わなかった、今。申し訳ない。というわけでね、今日の生放送は一旦これにて終了ということになります。ありがとうございました。このゲームめちゃくちゃ面白いので、もしね、皆さん本当にお金に余裕がありましたら1500円で買えます。ぜひぜひやってみてください。友達とやるのも楽しいと思いますよ。ではでは、皆さんありがとうございました。まさかLAN ケーブルが切れるという事件ということで、そこで終了。たくみさんすいません。ではでは、また明日。バイビー。